グレーネシエダの天台。それはグルーネシード統合軍所属のナックルクルシファーが西蘭島カジノ内に設立したグルーネシードの王族の生活の体験をコンセプトにしたメイドカフェ。西蘭島カジノで開催されたコンセプトカフェコンテストでは2位を獲得。私たちのコンセプトカフェ、魔女の晩餐会と、最後まで1位を争いました。特に焼きおにぎりの焼けた醤油や味噌の匂いをカジノ内に充満する方法は、はあ、どんまい。
アドバイザーって何？具体的なお仕事は？そういうことなら全然なくはない。数日後、ラック空間の依頼のあった新人バイトを、採用するため大規模な採用面接が行われることになった。それはよかったね。こっちもダメそう。助けてくれるの？ライバルの助けはいらない。いや、これは、助けてもらいましょう。
地位看護。これだけ足りる？これで安心？いや、多分これで人が集まるのってよ。これで安心。クリューネシートの天外の新人バイト採用面接開始から、数時間。採用活動は順調に進んでいた。最後の面接者が来た。待って、どういうこと？お名前をお聞かせください。正当な理由で不採用なら、納得するということ？
わかった。具体的には勝負あり、完全敗北。
ミルドレッドを採用し、1週間が過ぎた頃、事件を起きた。どうしたの？何？それはその落ちたね。グリーネシートの店内、閉店後。要求は何？嫌な予感がする。
多分違うかも。